ゴミクニエは、日本の女優である。新漢字表記、ゴミクニエ、ゴミクニエ、ゴミクニコ、ゴミクニシトウと表記されることがあった。サイレント映画時代の剣劇映画で活躍し、天才と呼ばれ、様々な撮影所に壊れて点々としたが、生活のためでもあった。1905年4月10日、大阪府大阪市南区南場新地五番町に生まれる。 父は俳優のゴミクニ太郎、兄はゴミクニである。日本映画俳優名館の昭和4年版及び昭和5年版には本名もゴミクニへと記述されている。現在の大阪市中央区南場3丁目25番2号にかつて存在した大阪市立聖火小学校を卒業する。満17歳の誕生日を迎えた18日後。 1922年4月28日、父を亡くす。翌1923年、帝国キネマゲ芸が制作し、同年3月1日に公開された、小田商用と兄のゴミクニオの主演作、愛の扉にゴミクニコの名で出演している。その後、1924年、小畜下下,下撮影所に入社、同年5月1日に公開された、新十獣遺筒に出演。 ゴミ国への名で正式にデビューした。1925年、時代劇も制作するようになった、東京の小畜蒲田撮影所に異動になり、同年10月8日に公開された、小鉄の切れ味等に出演した。同年に発表された、裸にした映画女優という書物の中に、兄、国尾の項目があり、そこで、国枝に触れ、妹に、天才、ゴミ国子があると記述されている。 1926年には、当時小畜キネマと配給提携していた、京都、渦正のバンドをつまさぶろうプロダクションに招かれ、同年6月10日に公開された、幕末に出演、主演のバンドをつまさぶろうの相手役に抜擢された。同11月17日に公開された、東亜キネマ公用撮影所制作による、ナサの中に主演した記録が残っているが、基本的には、 バンドウツマサブロープロダクション、渦政撮影所の作品に出演しており、同撮影所内に設立された、バンツマ、タチバナ、ユニバーサル連合映画が制作する、バンドウツマサブローが出演しない映画、1927年2月4日、公開の、小札や、同年4月1日4月8日に公開された、現代劇、嵐に立つ女前、後編に主演した。嵐に立つ女は、 非常に評価が高かったが、同年、同作を最後に同社を退社し、芸者に転向している。しかしながら同年、奈良のあやめ池撮影所で、映画制作をしていた、市川歌右衛門プロダクションに壊れて、映画界に復帰、同年9月29日10月7日に公開された、京結前、後編に出演した。翌百二十八年には、嵐寛十郎プロダクションに招かれて、 同年7月12日に公開された、倉間天狗及び、同年11月30日に公開された、倉間天狗恐怖時代で、暗闇のお剣役を演じ、同年11月10日に公開された、安政公談、高僧の十手では、嵐勘十郎の相手役として、ヒボタンのお流役を演じた。同年末には、市川歌い物プロダクションに戻り、1929年3月2日に、 公開された、野良ヌ島に出演した。同年後半には同社を退社、川部頃を率いる一座に参加。同年10月には、京都、肘会館で行われた同一座の公演に出演。金子博文が演出した、靴掛かけ子歌と月形半平太に出演した記録が残っている。1930年には、東京、巣鴨の可映画制作者に入社、多くの作品で、 葉山淳之介の相手役をはじめ、主演した。同年12月12日に公開された、あだうち呪文や、1932年3月18日に公開された、奥引瀬の義将軍等、兄、ゴミ国語の主演作では、兄弟共演を果たしている。同年6月、同社を退社した。記録に残る同社での最後の作品は、同年7月1日に公開された。 新尺家が騒動であった。河合大社以降は、京都の五室撮影所に、高村正次が設立した、宝塚キネマ工業が制作、配給し、1933年1月15日に、公開した、後期一番隊に出演した記録があるが、以降の出演記録は見当たらない。以降の消息も伝えられていない。没年不詳。倉間天狗恐怖時代。 公開自慢23歳。同情。クレジットはすべて出演である。公開日の右側には役名、及び東京国立近代美術館、フィルムセンター、松田映画社所蔵等の上映用プリントの現存状況についても記す。同センター等に所蔵されていないものは、特に1940年代以前の作品については、ほぼ現存しないフィルムである。資料によって、 タイトルの異なるものは平気した。制作、配給は、帝国キネマ園営、サイレント映画である。すべて制作は、松竹下鴨撮影所、配給は、松竹キネマ、すべてサイレント映画である。すべて制作は、松竹蒲田撮影所、配給は、松竹キネマ、すべてサイレント映画である。すべて制作は、坂東つま郎プロダクション。 配給は、松竹キネマ、すべてサイレント映画である。すべて制作は、バンツマ、バナ、ユニバーサル連合映画、配給は、ユニバーサル映画、すべてサイレント映画である。特筆以外すべて制作は、市川歌右衛門プロダクション、配給は、松竹キネマ、すべてサイレント映画である。すべて制作、配給は、可愛い映画制作者、 すべてサイレント映画である。すべて制作、配給は宝塚キネマ工業。すべてサイレント映画である。ありがとうございます。